わ綺麗。あ、いいじゃん。めっちゃ良くない？すごい。テレビでかっ。ね。清潔感やばくない？キッチンあんだけど。タイがすごいよ。たまりやここに。ね。すごいなんかマイホーム手に入れた気分だね。お、畳がある。あ、本当だ。あ、寝室か。よかったね、タイが。タイがゴロンできるよ、ここで。ゴロンできるよ。気持ちいい。タイが。あったかい。雪お風呂気持ちいい。よいしょ。顔塗ろうか。ちょっと遠目から見ようね。目が火だよ、火。楽しい。楽しい。光ってるね。楽しい。手が。寝ないの。かわいい。